はい、どうも、こんにちは。カーミカゼロです。今回はね、F16 を使っていきたいと思います。ということで。まあ、なんで F16 使っていくかというとね、この子ね、ちょっとね、次のバランス調整でちょっと微妙な子になってしまうんじゃないかと思って。まあ、今回はね、まあ、最強格だったこの子をね、まあ、使っていきたいと思います。ということで。まあ、最強格だな、この子ですけどね。まあ、バランス調整、怖いんですよね。バランス調整が。なぜ怖いかというとね、まあ、兵装が全く変わらないんですよね。はい。まあ、このバランス調整って結構兵装がゴリゴリに変わってたりするんですよね。ミサイルが2枠とかね、魚雷が2枠とか、ザラにありますし、まあ、対空もね、ゴリゴリになったりとかする船もありますし、結構ね、えげつないね、バランス調整なんですよね。まあ、この船はね、まあ、現在最強格っていうこともあるんで、まあ、対戦グレーは 4つ点が強すぎる部分もあるんで、まあ、全く強化入ってないですけど、まあ、別にそこら辺はちょっと今、仕方ないかなと思うんですけれども。あともう一つね、耐久性っていうかね、HP ですね。HP がね、減っちゃうんですよ。これね、どれぐらいやばいかというと、本当にやばいです。普通は増えるんですよ。もうなんかね、やばいやつとかだとね、まあ、水陸が13万ぐらい増えるんだっけな。まあ、めちゃくちゃ増える船もあったりとか、まあ、普通はなんか増えるんですよ、まあ。まあ、何万かぐらいは増えるんですけど、こいつ減っちゃうんですよ。まあね、43万から41万ぐらい減っちゃうんでね、いや、ちょっと大丈夫かって感じですね。もちろんね、まあね、モダのね、なんかティアさんのね、フリーゲートとかはね、なんか、謎に体力が高いっていうのが多かったんですけれども、まあ、その部分がね、なんか体力が低くなってしまうって感じてか、まあ、相対的にね、フリーゲートはね、体力が低いわけになってしまうわけであって、まあ、その影響で、まあ、ね、このね、F16 もね、耐久性が下がってしまったんですけれども、全く強化入ってない中で耐久性が下がってしまうとなると、ちょっと F16 につきつくなってしまうんじゃないかなと、私は。ちょっと思ってるんですけど、もちろんね、この対戦ぐらい4枠あるんでね。まあ、次のね、環境のね、なんとかね、頑張ってほしいとこですけどね。はい。あとね、X50 使ってきます。この X50 くんもね、まあ、耐久がね、今現在ね、現在はね、20あるんですよね。ほら見てください。20あるんですけれども。けどね、この耐久性が7になるみたいでね、ちょっと、防空にポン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 落とさないか心配ですね。はい。もちろんね、防空貫通してくれば全く問題ないんですけれども、ちょっとね、さすがに耐久7だとちょっと厳しいもんがあるんじゃないかと思ってしまったりね、するんで、ちょっと弱くなってしまうんじゃないかと。まあ、X50 ね、結構最強だった時代もあったんですけど、ちょっと辛くなってきましたねって感じ、辛くなっちゃうんじゃないでしょうかねと思いますね。はい。まあ、そんなこんなでね、まあ、最強格のね、F16 とね、X51A を使っていきたいと思います。ということで。まあ、次のバランス調整はね、もう、こいつらがね、強いとも言えなくなってしまう時代が来てしまうかもしれないので、今回のうちに使っていきましょうということで、まあ、やっていきましょう。はい。まず1試合目いきましょうということで、はい。やっていきましょうということでね。まあね、やっぱり強いんですね、F16 くんはね。まあね、まあね、HJJ とか乗っければね、本当に戦隊ウォーズでもゴリゴリ活躍するような風になってしまいますし、まあ強いですね。まあ今回はね、まあね、726乗っけていきましょうって感じで。あとね、艦砲はエリックンつか乗っけていきます。まあ対空はね、まあガルパンとラピカですね。あと、CH は乗っけていきますっていう感じですね。はい。まあ、安定ですね、はい。一定な。索敵は通ってないね。ちょ、味方索敵ね、シナイマンかもしれないで、ちょっとね、ヒル飛ばしていきますわ。オッケー。見えるね。さて、どうしましょうかね。まあ、やっぱ X50 君強いんですよね。はい。強いんですよ。痛いな、マジでふざけんじゃねえよ。そっか、お前か。最近、空航空機も強くてやばいですよね。はい。最近なんかね、F90 とかね、航空機来たんですけど、まあでもその航空機も心配ですよね、次のね、バランス調整はね。どうなっちまうのか、本当に気になるとこですね。OK。なんと OK 切った。これちょっときついな、これ。避けろ。あ、避けれない、これは。避けれないか。いや、これきついなぁ。ちょっと F1 みんなの子もね、普通に強いことは強いからね。まあ私は好きではないんですけどね。はい。ミスったなぁ、まあ。ジェラフォークやりますか、ジェラフォーク。ずっと付きまとわれてがやばいなぁ。嫌だなぁ。いやぁ、付きまとわれてな、本当に。嫌だなぁ、本当に。あぁ、これ当たっちゃうか。
付きまとわれるの嫌だな、本当に。そんなことでちょっと回復しながらどっか行きますか。一定なマジでええよ。ドンスコイ、これユーリ君やってきましたか、ユーリ君。ユーリ君とたまにドンスコイに見間違えちゃうんだよ、私。いやどっちもね、D で始まりますからね。下の方の名前が。OK、チャプター行って。まあ、こいつは やったでしょ。これやったら当然ですけども、また来やがった F1 にな。ふざけんじゃねえ、マジで、おい。見ましょう。なんか YG でも乗っけてんのかな、嫌やなあれ。なんかめっちゃリロー早いんだけど。YG で乗っけてんのこいつマジで。いいダメージだよ、いいダメージだよ、いいダメージだよ。いいダメージ、いいダメージ。ああ、本当に嫌だな。本当に嫌らしい性格してるわ、航空機も。 OK、 撃破。まあ、FC がやったってことはもう楽勝ですね。はい。危なかった、危なかった。まあ、こっちに線を受けながらやってても、まあ、空母簡単にやりますね。ほいって回復しながら、OK。じゃあ、あとはあいつだけですかね。はい。まあ、いけるっしょ。83くんですね。83くんね。強いんですけどね。で、対空お化けですね、こいつガチで。いやー、対空お化けですね、ガチでこいつは。うん。当たり当たり、いい感じですけどね。当たってますね、いいね、いいね、当たってるね。けど、これ、X51 くん当たるかな、これ。おー、ちゃんと当ててくれるね。いいね。強いですね、X51 くん。はい。まあね、さらっと120万ダメージ出しましたね。やっぱり対戦ぐらい4つあるの強すぎますね。はい。まあ次の環境で頑張ってほしいところですね。ということで、まあ2試合目やっていきましょう。はい、2試合目やっていきましょうってことで。はい、やっていきましょう。まあ2試合目最後の試合しましょうかね。ちょっと私、くらい疲れてるんでね。はい、まあやっていきましょうってことで。いやー、敵がどんな感じですかね。まあやっぱりね、F1 ナー君ってね、F12 君ってやっぱり対戦グレアが4つついてるんで、まあ普通のグレア乗っければね、対戦も全然できるから強いですよね。はい。で、ヘリ来てるね。トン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 、はい、バイバイ。あ、キリン君ですね。はい。キリン君強いんですよね。はい、こいつ。地味に強いか、マジで怖い。これいけるね、これいける、これいける。いいね。で、ほい。ちょっと待って。二つ方向から偉いのきつくない？それちょっときつくない？きつくないっすか、君。いやー、やめてくださいよ、ちょっとそういうこと。そういう意地悪やめてくださいよ。いやー、どうしようかなー。さすがね、F1 にあげて。何6分でもね、さすが何6分でもちょっとね、厳しいですね。精度が。この距離だと。危ないな、こいつら。一緒のタイミングでミサイル出してくれて、ほんとよかったな。やっぱりダメージ出ますね。遠距離でも、だけど、これ、まずいな。これ以上近づけねえな。逃げよう。対面フリーですね、ほんと。対面振りすぎたからどうしようかな、これ。キリン君ほんと火力出ちゃうからね、本当に。どうしたものかって感じですよ、本当に、マジでよ。まず一発。はい、二発目。で、これで撃って、なんとかしなければならない。あー、ちょっとダメだな。前進みます。なんとか切りたい車線を。いや、ここ、前から来てしまうか。前から来てしまうか。ちょっとお茶ぶたけなかったな。いやー、ちょっと今、ちょっと前、前出ましたね、ちょっと。そっか。潜水艦 F ね、タイプ100だったもんね。まあ、きついですね。まあ、そんなこんなで、まあ、今回の動画、ここまでしてるんです。
まあ次の環境でも F126 頑張ってほしいんですけど、まあちょっと厳しいかもしれませんね。ということで、まあ今回動画ここまで少しありがとうございました。ではまた、バイバイ。